はい、こんにちは。今日はウエストがすごい減りが早いですねとか、ウエストをどうやって落とすんですかとか、まあ前からそのくびれを作りたいとかいう人とかを、まあ、自分はこうトレーニングとかをしてきて、くびれを作ったりとかしてきたんですけども、まあ、今日はそのウエストを細くしたりとかくびれを作ったりとかするのに、まあ重要なポイントがあって、それはまあ自分流なんですけども、理論に基づいたというか、まあ、そういうようなので、まあ、くびれとか、ウエストを細くしたりとかっていうトレーニングの方法があります。まあ、これはまあウエイトトレーニングとかそういうものではありません。体重1キロに対してウエストが1センチ減っていくっていうのがまあセオリーであると思うんですけれども、まあ部分痩せはそれに僕も基本的に部分だけ痩せるってことはないっていうふうな形で頭の中にはあるんですけれども、けどそれでもウエストだけは細くしたいとか、くびれを作りたいとか、まあ、そういうのにアプローチしたトレーニング方法があるので、今日はそれを簡単に、もうすごい簡単に説明していきたいと思います。はい、そのまあトレーニング方法っていうのが、アイソレーションという動きなんですけれども、アイソレーションっていうのは基本的にはまあダンス、まあダンスの基本的な練習の一部、まあ、例えばまあ首だけをこう動かしたりとか、こう胸だけを動かしたりとか、でその中で腰だけを動かすというパーツだけ動かすっていう中で、腰だけを動かすっていうトレーニングの方法があります。それが、くびれを作ったりとかウエストを細くしたりとかっていう、まあ、フィットネスの観点から見てもとても有効で、僕は実際にそれで体重を減っていく中でウエストが特に細くなったりとかしていってるので効果はあると思います。で、これなんで効果があるかっていうのは、基本的には、腸腰筋っていう筋肉ですね、腰周り全てを回して筋肉を使っていくので、尻がゆっくりと息は出るし、アイソレーション中は、まあ、膝をちょっと曲げてる状態なので、まあ、自重の軽いスクワットのストップ状態で行うので、まあ、それが非常に、ウエストとかくびれとかお腹周り腰周りに効いてきます。まあ、簡単なポイントを今日は解説して、終わりにしようかと思います。はい、で今ちょっと頭切れてる状態なんですけれども、まず、肩幅、気持ち広めに足を開きます。で、その状態から少ししゃがみます。まあ、これが基本の状態ですね。アイソレーションというのは腰を一周左回りで回していくんですけれども、腰を打つポイントっていうのがあって、まあ腰が通っていくポイントですね。でそれが、全部で9つあります。でそれはまず今の状態は腰が中心にあります。でまず縦の動き、真ん中があって、で前、はい、で後ろ、でも反る感じですね、後ろ、で横から見ると前、で真ん中は普通に落とした状態で後ろ、はいですね。でもこれだけで、まあ3つですよね、前、真ん中、後ろ、はい、でそれに加えて、じゃあ次横の動きですね。で横の動きというのは、ここが真ん中、そしたら右、そして左、はい、でアイソレーションのポイントは、今腰用アイソレーションをしているんですけれども、ポイントとしては、首、上半身で膝を全て動かないように固定します。で腰だけ、ここの部分だけが動いている状態になっています。でこう限界まで上げる、そしたらここが、力が入っているのが分かる感じです。で横、左ですね、右、戻して左、はい、これが横の動きです。前、真ん中、後ろ、右、左。で、これで5つ。はい。で、この次に、斜めの動きを取り入れていきます。で、斜めの動きというのは、はい、基本的に、斜め前、右斜め前。で、
左斜め前で右斜め後ろ左斜め後ろでこれが4つの4つですね。はい、で右斜め前は右斜め前に腰を動かす。で左斜め前は左斜め前に腰を動かす。右斜め後ろは右斜め後ろに腰を動かす。で左も一緒です。はい、でこれいや分かんねえよみたいな感じであると思うんですけど、まず前の動きと横の動きっていうのは、まあ、なんとなく分かると思うんですよ。で斜めの動きというのは、じゃあまず前でこの前をキープしたまま右に振る。でこれが右斜め前です。で前の状態で戻して左に振る。で右斜め左になりますね。あ、違う、左斜め前になりますね。でこれが後ろも一緒です。後ろに持ってって振ると右斜め後ろで左に振ると左斜め後ろになります。最初の真ん中は軸なので真ん中はなしにして、残りの8つ前、斜め横斜め後ろ斜め横斜め前、この全部を通していくのがアイソレーションという動きになります。でこれを全体的に回していく、まあ、アイソレーションしていくっていうのは、まあ、どういう動きかというと、まあ、こういう動きですね。腰だけを動かす。決してこう上半身とかがこうぶれたりとかするとこうなると意味がない。だから軸は真ん中を全部通してで腰が動かしているときは上半身は真ん中の状態、軸のままこれで動かすということです。で、まあ、アイソレーションはいろんなやり方があります。こう各一個ずつ経路を各一個ずつ打っていったりとか、あとはこう斜め前斜め後ろだけを打っていったりとか、で一番最後は必ず回す。これがアイソレーションということ。腰のウエスト周りとか首入れとかそういうのに、まあ、着目したアイソレーションのやり方は、今度説明しようと思います。はい、まあ、アイソレーションは、こんな感じです。で、まあ、あの腰、まあ、重要なのは腰だけを動かす。で腰だけをちゃんと一周させるっていうことが大事なので、まあ、それを、今度しっかり説明したいと思います。まあ、今日はあのこういうことをやってあのウエストを落としてると、まあ、ウェイトトレーニングももちろん大事なんですけれども、やっぱり人と違うことをやって、落とすってことも効果を出したりすることも僕は大事だと思うので、これをやってます。それでは以上です。